街の中でドーンってあるコースっていうあの迫力ってやっぱり衝撃的でしたね。ああ、これがレッドブルクラッシュアイスかっていう。全然もう余裕だぜみたいな、ビュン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 滑ってる方多かったので、私が一番に滑った時に感じたのが恐怖心だったので、怖くないのかなと思いながら。思ってたよりも全然でかい。もう普通に2メートル以上の高さで R が連続であったりとか、最初は圧倒されましたね。今回の練習会で初めてインラインを始めた選手とかたくさんいたと思うんですけど、どんどん上達してて、私も負けられないなと思いますね。日本で開催されるっていうことを知ってから、ぶっつけ本番だと、会場の雰囲気だったりとかも全然わからないし、みんながどうやって滑ってるのかもちょっと客観的に見たいなと思って、今回ちょっとカナダに見学じゃないですけど、思想も兼ねて行かせていただいて。山本純子さんとはもともとアイスホッケーのチームが一緒で、背中を追っかけてたというか、もう本当に足速くて上手で、この人みたいになりたいなって思って一緒にホッケーをさせていただいてたので、出会ったの私が多分中学生の頃。今まではレースに行っても本当に海外の人ばっかりで完全アウェイっていうことが多かったんですけど、今回の佐藤翼ちゃんもそうですし、近くで日本人の選手が応援してくれるっていうのはすごく励みになるなって思いました。エドモントンに行かせていただいた時に、ちょうどコースの思想をさせていただいて。Man Billy. Man Billy? Yeah. Tsubasa. Tsubasa? Nice to meet you. Nice to meet you. でその時にリードさんっていうクラッシュダイスのコースのスペシャリストさんにちょっと教えてもらう機会があって、めちゃくちゃ怖いですねこれ。その時はでももう本当に軽く見てたというか、こんなにも恐怖心と戦わなきゃいけないんだっていうのとか、結構甘く見てた部分もあって、何回か滑れば恐怖心もないしみたいな。いやこれやばい、めっちゃ恐怖ですね。私もアイスホッケー出身で、今までと全然違うなって思ったのがアップダウンがあるっていうところなんですよね。いかにアップダウンに対応できるかっていうスケーティングが必要だと思います。どうだった？めっちゃ楽しかったです。楽しそうだなとは思ってたんですけど、ちょっと怖いなっていう恐怖心もちょっと生まれてしまった部分はありますね。怖いですね。でもちょっとね、最初はね、スピードになれる。いや、これやってんだと思ってしまった。繊維喪失はならなかったですね。むしろやってやろうみたいな。3, 2, 1, send it! Red Bull Crash Ice! Racing! Riders ready! A 5 seconds warning! レッドブルクラッシュアイスのコースを初めて目の前で見て、舞台の規模の大きさと街の中でドーンってあるコースっていうあの迫力ってやっぱり衝撃的でしたね。ああ、これがレッドブルクラッシュアイスかっていう、自分の中で腹くくるというか。いざ自分が滑るってなった時にスタートしてすぐにもうドロップインしていくような形だったので、すごい怖かったんですけど、そこ「えい!」って言ってしまえばめちゃくちゃ楽しかった。純粋にそのコースの作り自体がすごい面白かったから、全然もう余裕だぜみたいな感じで滑ってる方、もうビュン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 滑ってる方多かったので、純子さんとか安子さんもそうなんですけど、もう怖くないのかなと思いながら。エドモントンは前半スピードが出て、で後半でちょっとテクニカルないろんなセクションが混んでくるっていうような、そのシーズン戦ってきたコースに近い
集大成みたいなコースだったので、もう少しいけるかなっていうところであったんですけど、 Anais Moran in this one with Maxi Plants and Junko Yamamoto. レースの時に結構氷が、傷んできていて、それはもう自分の前のヒートとかで分かってはいたんですけど、それよりも飛び出すんだっていうこととか前に行くんだっていうことに気持ちが行き過ぎてしまって、スタートで転倒してしまって、最終的には10位っていう結果でした。でも純子さんよりも速い人たちいっぱいいるんだなっていうのはすごい思いました。世界にはいろいろな人がいると思ってびっくりしましたね。予選のタイムアタック、まあもう一つずつしっかりこけずに滑り切ろうって2人で相談してて、スタート前に。でその次の決勝ラウンドには進めて、なんかやっぱライダーズカップで4人を経験してたんで、そんなにスタートのプレッシャーもなく、もうどっちかっていうとちょっとワクワクしてるぐらい、早くスタートしたいみたいな、それがすごい良かったのが、もうスタートから2位キープして、上位2位がそのまま次のラウンドにかけるんで、前の人が止まって「お前先行け」みたいな。でなんかこう1レース目やから記念になんかもう1位でゴールしろみたいな感じで1位でゴールさせてもらって、最初のタイムトライアルが一番緊張してたかもしれないです。その後2位には必ず入りたいっていう気持ちの方が強かったです。で実際にそれで2位に入って、そこからちょっとね楽しくなってくるんですけどね。ただその次のラウンドで氷の状態がちょっと悪くて大会がキャンセルになってしまって、まあでもちょっとこう残念な気持ちはもちろんあるけど、滑りたかったので、何よりトップライダーと一緒に一本滑りたかった。そうやな。もう結局走れずじまいだったんですけど、結果的にはだからトップ64の中にかろうじて入ったっていうところが最終ですよね。お疲れ様です。まあようやった。ようやったと言える。3月に始まったその、ライダースカップとクラッシュドアイスを機に、アイススケートに飛び込んだんですけど、本当にでも異世界というか全く違う競技で違う感覚で、その中で手探りでも感覚はつかめたんで、自分の中で何が足りないかは一応分かりました。エッジのコントロール、やっぱり闘争心やったりとか技術であるんで、残り数ヶ月の間にインラインスケートとか陸でできること、あと表情で注意することなどを頭に入れていいトレーニングをして。でも練習場所がもう限られてるので、時間とか予定が合えば安床さんとかにもぜひ教えていただきたいなとも思ってます。私の普段はスポーツジムでトレーナーをしながらアイスホッケーをやってます。仕事ホッケーみたいな感じで結構家にいることは少ないですね。外にいることが多いです。練習方法とかは基本的にオフの時はインラインとかで練習してるよとは聞いてて、インラインスケートのパークで滑るのが一番いいと思います。スケート靴の感覚とインラインの感覚って結構近いので、スケートの場合はブレーキをかけたりっていうことができるんですけど、インラインだとあまりそれができないので、その中でスピードをコントロールするっていうことができれば、スケート履いた時にはさらにこう自分でブレーキをかけたりコントロールしやすくなるので、インラインで慣れておけばスケートに戻った時にも比較的自分でスピードコントロールしやすいんじゃないかなと思います。ゲストがスペシャルゲストが去年のシーズンの、クラッシュアイスチャンピオンです。シーズンのチャンピオンのスコットが来日してくれてます。My name's Scott Croxall from Canada. I'm the 2015-2018 Red Bull Crashed Ice World Champion. From Canada, Scotty Croxall! The reason why I came to Japan was to help coach the Red Bull Crashed Ice training camp here. I've got a lot of knowledge and skill on ice. I wanted to come here and show them some tips and some training to be better on ice and just improve as athletes. スコットはもちろんレッドブルクラッシュアイスのスーパーヒーローですよ。でもね、僕にとっては一番最初に憧れた人。滑りはずっと落ち着いたまま重心も低いし、力強いスケーティングと安定感、転んだとしてもリカバリーもできますし、タフなスケーティングをする選手だなと思ってます。
We met each other in La Serre, Quebec at the Riders Cup, and I saw they needed a little bit of help. Just little things like hockey skates tighter than rollerblades, learning how to turn and use your edges, and how to brake and stop. I watched the Yasuku brothers growing up on TV, and I was always a fan. So when I heard they were going to join the sport, I was excited, and I knew I could help them with some on-ice training. The main things to practice in the off-season for Red Bull Crashed Ice would be, one is on-ice training, two is off-ice on rollerblades, riding skate parks and doing jumps, and three is off-ice in the gym. You need to work on your speed, agility, balance, strength. There's so many different factors that come into play for this sport. Just combining everything into one will make you the ultimate athlete. 一人で練習してると自己満足で終わってしまうことが多くて、やっぱり選手が増えることによって周りの選手がこれできたら私もできるようになりたいとか。でも楽しいよ、こうやってみんなでやるの。一番良かったのはやっぱり他のアイススケーターの動き見てて、刺激とあともう見て学ぶですね。速い人たちとか、インラインスケートやってる人たちばっかりなので、あ、なるほど、あそこはこうしてるんだっていう発見がやっぱりたくさんあったのはもうみんなで練習したおかげかなと。今回の練習会で初めてインラインを始めた選手とかたくさんいたと思うんですけど、段階を踏むごとにどんどん上達してて、そういう急成長を見ると負けてらんないっていうレッドブルクラッシュドアイスワールドチャンピオンシップを12月7日金曜日、8日土曜日、横浜で日本初開催します。これあんまり大きく言いたくないですけど、かなりアイススケート上手くなりました。もう本当に週に1回2回のペースでアイススケートリンク行って確認するっていう作業がしばらく続いたんですけど、週1のペースを今はもう週に2、3、4に伸ばしてきてるんで、もう止まれないとか曲がれないとかいうそんなもう次元のことはさすがになくなったんで、自由に近づいてきてるなっていうのはすごい手応えがあって、インラインスケートはもう自分の靴以上の足なんですよ。でアイススケートは今靴とインラインの間まで来てて、すごい充実した練習ができたおかげでチームジャパンとして今すごく結束力もあるし、いいチームになってきてるんですけど、本番に向かって着実にレベルアップはできてると思うので、あとは自分の目標としてる純子さんにどれだけ近づけるかっていう。やっぱり決勝戦には進みたいですね。大きく言うともうトップ8です。だけにね、最後の4人までに残りたい。もう間違いなくベスト4で、もうせっかくの日本開催なんで。3, 2, 1, send it! Red Bull Crashed Ice! Racing!